Northside in the 16 villain, and I'm on the corporate side. Still pull off a New York walk by, keep trying to talk fly. I talk fly, verbalize, I pilot. Yeah. Poetic fertilizer, that's lyrical shit. Hip hop died, but we resurrect it. Yeah. Bring it back, that mystic linguistic, bring it back. It's a resurrection, bring it back. It's a resurrection, bring it back. It's a resurrection, bring it back. Bring it back. Back. Bring it back. Bring it back. It's a resurrection, bring it back. Bring it. Bring it. Bring it. Resurrection, yeah. Reassembling, bringing it back with the pen, yeah. It all depends how I be feeling when I descend. I'm probably gonna go kamikaze like Eminem. Look at them trembling when I stomp and Timberland boots. I come to win, scoop your feminine vibration. We penetrating your skeleton. Reanimation, we bringing it back again. Son of a bitch, they wanna take what I made from nothing, then struggle to erase any proof that I came from suffering. Now they hate I survived every trick by hustling. I stay on my G, we don't cease fire. You all die, get your whole family hog tied. Nigga, you small fries, and you never should have started beef. You know I can't fall back like Ferrari seats. I'm in the mask, all black, black hoodie and gloves, strapped with the fully Dutch for the bud. I'm on that hypnotic and goose, and I ain't gotta shoot. I had your ass hang high from a noose. Yeah. Comfy on the bottom or you strive to rise above it. You either helping or you're hurting us. Healing or you're killing. If you're killing, you're a murderer. Selling or you're buying. Honest or you're lying. Receiving or you're giving. If you're living, you ain't dying. You either laughing or you're crying. You either quitting or you're trying. You either slipping or you're climbing. You want the gold, then you better start mining. You're synthetic or you're natural. You're thinking local or you're thinking international. You dreaming big or dreaming little. If you haven't picked a side, then you're standing in the middle. You causing problems or you solving. If you living by the gun and them bullets, you be dodging. You got vision or you're blind. If you can't make a decision, please make up your mind. Stand on the left or the right. You decide. Live in the wrong or the right. You decide. Stand in. What you want? Either love it or you hate it. I don't care. Pick one. It's yes or no. Yes or no. Yes or no. Yo, yo, yo. Are you ready on the right? Yes. Ready on the left? Yes. Ready on the right? Yes. Are you ready? Ready? You either losing it or winning it, receiving it or
or synonym. Stiff as a stick, or you're flexible and bending it. Ending or beginning it, for real or pretending it. Living like an Amish or connected to the internet. You could be the smartest with the most intellect, or you could be the dumbest, living stupid, failing every test. You settle for the weakest, or aim to be the strongest. You procrastinate and be a pro of making progress. You either stopping or you going. Living in the dark, or you shining or you glowing. Speeding or you slowing. Hiding or you showing. Renting or you leasing, or you buying or you owning. You either smiling or you frowning. You either serious or clowning. You either swimming or you drowning. Standing in the valley or you towering the mountain. You either lazy or you hustling. Practice on this business or you shady and you fucking them. You either hating or you loving them. Smiling or you hugging or your anger mean mugging them. You either first or behind. You either coming late or you showing up on time. You got vision or you blind. If you can't make a decision, please make up your mind. Stand on the left or the right, you decide. Live in the wrong or the right, you decide. Stand in the dark or the light, in the day or the night. Either fight or flight, you decide. Yes or no, yes or no, yes, yes or no, yes or no. Ooh. Yes or no, yes or no, yes, yes or no, yes or no. Pick a side, pick a side. Thumbs up, thumbs down, I don't care. You decide if yes, yes or no. Yes or no. Yes or no. Yes or no. Are you ready on the right? Yes. Ready on the left? Yes. Ready on the right? Yes. Are you ready? Ready, ready, ready? 2 + 1 = 3. 1 + 2 = 3. 1 + 1 + 1 = 3. Classic Black Eyed Peas. We ain't messing around. Shit's about to go down. This is for real. This is for real. We ain't playing no games. Do you hear what I'm saying? This is for real. This is for real. Get ready, get ready. Get ready, get ready. Get ready. Get ready. Get ready for the new age. New chapter, check the new page. Next shit, Malcolm X shit. I do the right thing, new school days. Drink the fresh coat, taste the Kool-Aid. Depeche Mode, I'm on the new wave. All the time, always. I work hard Tuesday to Tuesday. 365 on the calendar. I stay hungry, get hungry like a scavenger. Rocking everybody, now I'm knocking out my challenges. I'm a new Bugatti, never roll up in a Challenger. You're messing with the Trinity. Try this triangle in your vicinity. Maybe that was complex, let me say it differently. Black Eyed Peas rocking till infinity. We ain't messing around. Shit's about to go down. This is for real. This is for real. We ain't playing no games. Do you hear what I'm saying? This is for real. This is for real. Get ready, get ready. Get ready, get ready. Get ready. Get ready. Get ready for the bomb drop. Chopping motherfuckers with my tomahawk. Blood clot, blood clot. Cardiac arrest, make your heart stop. You're now tuned in to my monologue. Booming bass place with my dialogue. Zoom out so you can see my whole catalog. I was underground when I was an underdog. Now I'm feeling like a top dog. I remember breakdancing on the boulevard. Moonwalk on the sidewalk. I put my little tag on the bus stop. All city, everybody gonna see my graffiti. Worldwide with the committee. VEP rocking till infinite. We ain't messing around. Shit's about to go down. This is for real. This is for real. We ain't playing no games. Do you hear what I'm saying? This is for real. This is for real. Get ready, get ready. Get ready, get ready. Get ready. Get ready.
Get ready for the new era. Got the new A game, call it newsletter. You catch that? You got that? I brought the new A game, call it newsletter. Making new mozzarella, got new cheddar. Telling you Cinderella she could do better. So forget your man, and come and stand under my umbrella. Got the new hot shit, that's a new pepper. Got a brand new step, I'm a two-stepper. Got a hot chick, she got a few extras. So I live my life like a new Hefner. Ain't life so pretty? I was counting dimes, now I'm counting millions. Ain't got no time, I'm busy. Fly copies, rock it till infinity.皆さん今夜もどうお過ごしですか。チンチンラジオ第4回始めたいと思います。イエーイ。ではまずは、恒例の、乾杯から始めたいと思います。はい、はい、ではじゃあチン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 。で出だしからこう、うん、あの一つなんですけど、うん、多分一番最初にチンチンの乾杯、うん、フランス語って聞いてたから、うんうん言ったと思うんですけど、うん、昨日知ったのが、うん、イタリアの乾杯だったらしいです。じゃあイタリア語ってことで、イタリア語ってことで、はい、ボンジョルノ、ボンジョルノ、コメスタエ、コメスタエ、はい、今回も、そうですね、第2回に引き続き、菅原くんを第1回第2回に引き続き菅原くんをお迎えしてのチンチンラジオ、はい、今日は、ゆきゆきてラジオということで始めていきたいと思います。ではまず、最初に、この曲から行ってみたいと思います。I'm a motherfucking conscious. The whole world right now is fucking bonkers. The internet is the brand new conqueror. So watch out for the motherfucking monsters. Yikes. The trolls are the taunters. Whoever controls the data got the answers. They the one that got the code to the launcher. And they be having dinner with the Pope and the mobsters. They know the cure for the cancer. Cure for the AIDS and they probably kill the Panthers. Put us in the cage, got us living like hamsters. Put us in the dark, but I got me a lantern. Open up my third eye, then I illuminate. Really got a bird eye view, wanna elevate. No Illuminati, baby, I'm God body. The rapture like Blondie, waking up zombies. Wake up, wake up, sound the alarm. Revolution, time has come. Wake up, sound the alarm. Tell the people, here come the storm. Wake up, sound the alarm. Knowledge is king. Know thyself and you can do anything. Know thyself and you can shine like bling. Know thyself and you the king of the ring, huh? But they don't teach kids nothing. All they know is iPad, sugar in their muffin. They don't know division, won't add to nothing. Send them off to prison when you know they did nothing. He in the streets cause he always cutting. The teacher ain't teaching him nothing. All they do is stuffing him and stuffing him. Stuffing him and stuffing him and stuffing him. Stuffing him and stuffing him and stuffing him. Stuffing him with stuff he can't use. So he sell crack, that's what he know to do. His daddy was a hustler, so he hustled too. And that's why you see the little killer in the news. It's kinda like they got us in the trap. It's kinda like they knowing how we act. I'll be like, fuck your fucking laboratory, I am not a rat. I am light, am God, body wise is the fact. Wake up! Wake up, wake up, sound the alarm. Revolution time has come. Wake up, sound the alarm. Tell the people, here come the storm. Wake up, sound the alarm. Revolution time has come. Wake up, sound the alarm. Ring the alarm, ring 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 the alarm. Wake up, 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 wake up. Wake up!
ということで、最初の曲は、ブラックアイドピースで、2018年に、リリースされたアルバムマスターオブザサンのボリューム1から、リングザアラームパート1パート2パート3という曲をお聴きいただきました。ブラックアイドピース知ってますか？あ、僕は初めて聞きました。このブラックアイドピースはもうあの僕が小学校の頃からすごい流行ってたヒップホップグループで、日本で流行って、いや日本でももう世界中で流行ってて、で8年間ぐらい活動休止してたんですよ。それが去年やっと8年ぶりにアルバムを出して、でこれがまたいいアルバムで、あ、じゃあ復活そうですね、一応休止からの、はいはい、復活後の今回出した一発目ってことですね。いやでも本当これはもうヒップホップファンからしてみたらもうよだれが垂れまくるぐらいやばいアルバムでそれこそあのナスとか、トライブコールクエストとか、はいはいはい、デラソウルとか、そこら辺と、まあ、そのレジェンドたちとコラボしてアルバムで、僕ちょっとあのずっと8年も出してなかったんで最近追ってなかったんですけど、はいはい、あのこの曲アルバムをちょっと最近聴くようになって、はい、もうやばいですね、やばい、もう僕にとってはもうすごいちょっとあの めっちゃ車の音がボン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 聞こえるんですけど、はい、いやーこれはもうちょっと僕最近大当たりしてますよ。ヒップホップをなかなかこうなんか聞くのが抵抗があって、あなかなかこう聞けない、うん、なんか ビートっていうんですかね、この後ろで流れてるこう、ドンツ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 、ああいうなんかリズムとかは結構好きなんですけど、なかなかこうね、まずパパババババみたいに言われるとこうなんか、どんな顔で聞いていいかわかんない。あでも結構歌詞とか知ると面白いですよ、やっぱりラップヒップホップとかっていうのはやっぱり、はいはい、あのどんだけこう自分の言葉を伝えるかっていうのをやってるんで、はいはい、このブラックアイドピーズは本当にあの歌詞もすごいいいんですよね。すごい割とこうなんていうんですかね、こうフラットに、はいはい、あの世界を見てて、で結構まあ大っぴらに平和をこう言ってるような、あのそういう感じの内容なんですか？そう、そうなんですよ。で今回はもうバリバリトランプとか、はいはいはい、あのまああれですね、銃の乱射事件を題材にしたりとか、はいはいはい、まあ、難民移民問題を題材にしたりとか、あとはそうですね、あその白人警官が黒人を撃ち殺すみたいなっていうのもこうテーマにして作ってる曲なんですけど、なかなか深い。そう、そうなんですよ。で今ちょうど流れてるこのビッグラブっていう曲もすごいいい曲で、その歌詞の内容としてはまあいろいろ今の時代はあるだろうと、はい、自分の信じるものはいろいろあるだろうけど、でもまあ結果的に今自分たちが信じられるものは愛しかないんだっていうのを言ってる、まあ、すっごいもう僕がこのアルバムを聴いてちょっともう感動して、なるほど、もうここ数日は僕のヒップホップ熱がまた再燃してしまったっていうところなんですけどそうだったんですね。そうですね。あ、そういうの聴いてから聴くとなんかちょっと聴けるかもっていう、なんか気になってきますね、うん、あのぜひおすすめしたい曲、まあ、はいはいはい、バックピースいっぱい曲出してるんですけど、その中でもまあこのビッグラブにちょっと近い曲で、あの Where is the Love っていう曲、はいはいはい、これは確かアルバムで言うとエレファンクだったかモンキービジネスだったかのどっちかに入った気がするんですけど、はい、そこに Where is the Love っていう、もうこれもミリオンヒットした、アメリカで40週連続チャート1位みたいな。アメリカで40週、そう10年ぐらい前、もっと前ですね、20年、まあ行き過ぎか、15年、はい、15年、18年ぐらい前のに今出てきた曲なんですけど、いやまあちょっととりあえずまあ僕の好きな曲を聴いていただいたところで、あ、ちょっと待ってください、ここでちょっとすごい今車の振動が聞こえてしまうので、はい、ということで、まあ今日のテーマ、今日は、まあ、菅原くんをお呼びしたんですけど、まあ、今日はもう重大なテーマが一つ、重大ですね、これはもうこれもまた僕らがここ数日熱くなってる、はい、こう話なんですけど、もう僕で言ったら昨日だけで、そうそう、急にこうね、うん、なんか0度から100度くらいいやもうまあ今日のテーマは、原和夫監督の、はい、
ドキュメンタリー映画作品ゆきゆきて進軍について熱く語ろうということで、はい、今日ゆきゆきてラジオということで、はい、この作品についてこう、まあ、なんかいろいろそれぞれ、ね、それぞれ思うことを言っていけたらと。そうですね、この、映画僕が出会ったのは大学入ってからだったんですよね。入ってからなんですね。入ってからでちょうどその時僕がドキュメンタリー映画を作るなんか会、はいはい、というか、まあ、その NHK とか、いろんなところのプロデューサーだったりとか、はい、あと朝日新聞とかのジャーナリストの人たちが集まってこうドキュメンタリーをこう見ていろいろ批評したりとか、ほうほう、こうで一緒に作ったりとかで、それでそれぞれの人が作った最新のドキュメンタリー作品を見てこう、はい、いろいろ話し合いをするっていう、まあ、そんな建設的な会があったんですよ。そういうもう団塊制の人たちが多かったんですけど、はいはいはい、それをやってた時にその僕がすごいお世話になってた今はもう退官されてますけど、前まで立正大学にいらっしゃった、桜井誠先生、あ違いました、桜井誠は桜井誠は、まあ、僕らの抱きすべき、まあ、それは桜井先生っていう、はいはいはい、方がいらっしゃったんですけど、その桜井先生にこう原和夫監督っていうのを勧められて、ドキュメンタリーを見るならばまず原和夫監督のさよなら CP で、あ少女作ですね、少女作のさよなら CP と、あとクロード・ランズマンのショア、ご存知ですか？いや、わかんないですね。ナチスのホロコーストに関連した人たちの証言集を9時間かかって撮った9時間映画があるんですよ。それも全部証言だけですね。その、はいはいはい、ユダヤ人とナチスの SS 将校と、あと、ポーランド人、現地にいたそのトレブリンカとかアウシュビッツとかの周りにいた農夫の人、それをこう見ていた人たちの3方向の証言を取って、歴史映像を一切使わずにその当時何があったかっていうのをその現地に行って喋らせるっていう、お互い面と向かせて喋らせるっていう、これがまあ僕のその両方そうなんですけど、まあ、片方は世界的なもうドキュメンタリーの金字塔とも言うべき作品で、まあ、最初のその雪降って進軍を作った原和夫監督の方はまあ日本の中で最も、まあ、優れたドキュメンタリー作品になっているんですけど、はいはい、その原監督の3作品目雪行きて進行ですね、これは今ちょうど YouTube にも上がってますね、上がってるんですけど、これはなんて言えばいいんですかね、まあまあ、エネルギーの塊というか、まあまあまあ、もういうものなんです、狂気ですよ、ね、狂気です、ね、もはや、はい、まさに、はい、これをちょっとまあ見たことない方がいっぱいいると思うので、まあ、ちょっと説明すると、1984年でしたかね、この映画が出たんですけど、その原和夫監督っていうドキュメンタリーの、映画監督なんですけど、その原和夫監督が奥さんの小林プロデューサーと一緒に、奥崎健三という、まあ、活動家、はい、アナーキストを追った、まあ、その人のこう活動を記録した映画なんですけど、その中でこの奥崎健三っていう人は、まあ、なかなかやばい人なんです ね、 やばい人ですね。で天皇にパチンコが回った事件が多分一番有名ですね、ちょうど、まあ、1920年に兵庫に生まれて、で41年に、独立工兵36連隊で、はい、に入ってニューギニアに行ったんですね。でニューギニアに行って、まあ、いろいろあってで帰ってこれたんですよ。帰ってきて、でその後、電池工業所兼自動車屋修理工場をやってる最中、56年に、悪徳不動産業者を、傷害致死懲役10年、大阪刑務所独房より満期出所で、その後、69年に、皇居新宮殿の、新年参賀式で天皇裕仁、まあ、昭和天皇ですね、昭和天皇に向かってパチンコ玉4発を発射、懲役1年6ヶ月1年6ヶ月に出てこれるもん。いやまあまあ、でもまあたかだかパチンコを打っただけですからね、まあ長いすぎるぐらいかもしれないですけど、でもその後、またそれの7年後76年
に天皇ポルノ写真を東京のデパート松坂屋の屋上からばらまく。3カ所ぐらいでやったんですね。そう、3カ所ぐらい、そう、東京でやった天皇って皇族ポルノビラ、はい、まあ、多分、まあ、見たことはないんですけど予想するに、まあ、その皇族の写真顔をこうちょっとポルノ写真にこうコラージュしてみたいな、まあ、今でいうクソコラみたいな、クソコラみたいなのをやったんじゃないかと、ばらまいて、これで、この人これで捕まった、この時は不起訴になった、不起訴にはなってるんですけど一応、まあ、お咎めを受けて、はい、でそれで、まあ、いろいろこの人本をいっぱい書いてるんですね。それで、その、まあ、天皇ポルノビラ巻く前は山崎天皇打て72年発売、その後宇宙人の聖書、とか76年なかなか飛躍したようなで、ね、で81年は田中角栄を殺すために記すっていう本を書いて、はい、それで82年ドキュメンタリーが雪降って新聞を撮って、でその後、まあ人を殺しかけて懲役12年になって、で、まあ、その人を殺しかけたっていうところがこの映画の、まあ、本題になってきます。そう、その前に1回殺してますよね。1回、それ最初にあれですね、あ、不動産業者を殺しちゃったんです。これはなんか金銭問題だったらしい。あ、そうだった。そうですね、まあ、この映画の概要とすると、その奥崎健三が、36年に、あ、違いましたね、奥崎健三が、第36歩兵連隊に入った時、ニューギニアに行った時に、彼は1000人の1人ぐらいの帰ってきたんですよ、はい、でその中で帰ってきて、その時の上官たちにいろいろ、上官とかその生きて残って帰ってきた人たちにいろいろ話を聞いてると、どうやら、自分の同僚が不慮の事故のような形で死んでいたということが、分かってきて、映画中でも出てきますけど、その戦拍子っていう言葉で、ね、ちょっと片付けられてる同僚の死があった。そうですね、その戦拍子っていうのも、まあ、ちょっとここが怪しいんですけど、45年に戦後、8月15日に終戦して、その2ヶ月後に戦拍子、はい、ということで、まあ、公になってるんですけど、まあ、それはおかしいだろうと、戦争が終わってんのに戦拍子って一体どういうことなんだっていうようなことで、それをこう問い詰めに、問い詰め、まさに問い詰めに、当時の上官の元まで行って、本当のことを言えって、もう胸ぐら掴んで、胸ぐら掴んでぶん殴りながら、本当のことを言えって言って、そしたらすいませんすいませんは言わないですけど、まあ実は俺が殺したんだっていう話で、こう4人、5人ぐらい の、 そうです、ね、当時の中隊長だったりとか、ね、まあ、同僚だったりとか、まあ、他の隊にいた人たちのところに行って、まあ、ほぼ全員殴って、そうですね、うん、ほぼ全員殴りましたね。そうで、その真相を言わせるっていうような映画なんですね。一応真相を言わせたところまでは映像が残っていて、うん、それ以後っていうのが一応ちょっと映像がほとんどなくて、うんうんうん、で最後こうテロップだけでね、そう、まあ、人を殺しかけてしまったところが補足されて終わるような、はいはいはい、そういうドキュメンタリー映画でした ね、 ね、まあ、まあ、どっからこれ話せばいいのかっていうのも、まあ、いろいろあると思うんですけど、まあ、今回はそうですね、まあ、まあ、一つはその映画、はい、ドキュメンタリー映画としてこの映画がどうであったかという話と、あともう一つ、そのまあ、そのドキュメンタリー映画としてっていうのは原監督の映画としてどうであったかっていう内容と、あともう一つはこの奥崎健三という人間についてちょっと考えてみたいと思ってます。まあ、考えるといっても考察とかするようなところはそこまで強くない、はいはいはい、まあ、僕らもそこまで詳しいわけでもないので、もうほぼ感想に終わるかもしれないんですけれども、まあ、とりあえずこう僕はたまたまですね、はい、昨日それについて書かれた本を田坂君に、はい、紹介されて、ちょうどここにあるんですけど、軍論雪来て新聞、これは、まあ、アジトのお客さんの方から、いただいた、まあ、とても貴重な本、貴重な本ですね、当時の、まあ、著名人だったりとか、著名人というか、まあ、そうですね、本を書いてる人た
たち、まあ、手塚治虫だったりとか、そうですね、あと川本三郎とかですね、まあ、あの有名な人たちが、まあ、この雪雪て新聞について、評論をこう述べてるという、まあ、すごい分厚い本ですね、まあ、みんなあーだこうだ好きなことを言ってるっていう感じだったんですけど、まあ、たまたまこれ あの文をちょっと読みましたところ、はい、興味を持ってしまい、うんうん、で昨日の夜中帰ってから2時間ぐらいあるんですよね、うん、映画が。そうそうですね。でそれをこうもう一本 見まして、うん、はあこれはとか思って、それでまあ今日喋らねばとか、そう、もう僕も喋り相手が欲しくて今日はもう突如明日ラジオやろうって言ってもうまさに来てもらったんですけど、そうですね、そういう感じで、ね、まあ、始まったわけですけれども、うん、どうまずじゃあドキュメンタリー映画としてっていうところ、まあそうですね、原監督、監督、原監督って言ってなんか巨人みたいですけど、そうそうね、原和夫監督、監督の、そうですね、の作品としてどうかっていうところからですかね。はい、そうですね。このまあ軍論の最後の方に原和夫監督のコメントも載ってるんですよね。でそれもまあ菅原君昨日読んでくれたんですけど、まあ、そもそもこの原和夫監督っていうのは、はい、まあ、ちょっと特殊な監督だと僕は思ってるんですけど、ほうほうほう、僕は第1作品目のさよなら CP を、はい、まあ、この雪降って新聞を見る前に見たんですけど、はい、この作品、まあ、ちょっとまずちょっと原和夫監督の話をする上ではこのさよなら CP っていうのはまあ、切っても切り離せないようなぐらいすごく重大な作品だったんですけど、このさよなら CP っていう作品は、原監督が、まあ、まだ若い頃20代の頃20代だったと思ったんですけど撮った作品で、あれですね、当時青い芝の会っていう旧姓的な急進的な障害者団体だったんですよ、はいはい、で小児ポリオ CP っていうのあるんですけど、はい、まあ、子供の頃、子供って言ってももう本当生まれてすぐの頃に高熱が長く続いてしまって、はいはい、そうすると脳の神経がこう癒着してしまって、こう右手を動かそうとすると左手が動いちゃうみたいな、はいはい、喋ろうとすると足が動いちゃうみたいな、はいはいはい、こう障害を持ってる人たちっていうのがいるんですよ。まあ知的な障害は全くないんですけど、まあ、身体的な障害だったりとか、こう喋り方が変だったりとかっていうような人たちがこうもっと自分たち の生活をより向上させようと、で社会にもっと自分たちの存在を訴えかけようっていうので、こう街頭で演説したりとか、こう共同生活したりとかいろいろやってたんですけど、その青い芝の会を追ってで撮ってるんですよ。で原監督がもう自分でカメラを持って、はいはい、で音声も全部一人でやったんじゃないでしたっけね、もしかしたらスタッフ一人ぐらい連れてってたかもしれないですけど、あでもかなり少人数、そうですね、もう自分でカメラを回しながらその人たちにインタビューをするんですけど、はいはいはい、それも字幕がないんですよ。あ字幕もないんですか。なんでもうすごい喋り方がすごい聞き取りづらくて、こう何言ってるか分かんないのを延々と見る。でしかもその障害者の人が裸になりながら街中でこう横断歩道を車椅子から降りてこうくちゃっとなって足で渡るとか、そういうショッキングな映像を撮って、でそれでそのまあ街頭でこう自分でマイクを持って演説したりとか、そのまあ健常者と呼ばれる人たちに向かってカメラを向けてその写真をその障害者本人が撮ってるっていうような映画なんですけど、まあそれはもうすごくなんていうんですかね、その彼のあの作品によって彼のドキュメンタリー精神っていうのが、はいはい、すごく現れていたのではないかなと、まあ、思うんです。まあ、これ僕の持論なんですけどね、そのドキュメンタリーを撮る人っていうのはやっぱりそのリアリティっていうのを追求するじゃないですか、はいはい、でそれでそのリアリティの中で自分をどの立場に置くのかっていうのがすごく重要な問題になってくるんですよ。はい、でこれで原監督が、まあ、ここにも軍論にも書いてあったんですけど、原監督がその自分でカメラを回していく、はい、ということが、まあ、すごく特
特殊な例であって、要はプロデューサーだったり監督っていう立ち位置とキャメラマンと音声と照明とってこう役割分担をしてるんですよ。でそのプロデューサーがこう決めたような形でドキュメンタリーっていうのをここをこの角度で撮ってとか、この人にこう行ってとかっていうのをやるんですけど、でも原監督がそれ全部一人でやってる。カメラを回しながら自分からその中に入っていって自分をカメラと一体化させながら、でもその現場を抑える、その何をその自分の目で見るか、カメラで何を映すかっていうよりは、原監督自身はカメラを通して自分がその場で何を体験するのかっていうところにすごく重きを置いていたのではないかなと。そうですね、はい、確かにその監督がカメラを回して、まあ、そのすごい小規模な映画とかだったら、まあ、あのよくあることではあると思うんですけれども、はい、やっぱり映画っていうもの、そういうメディアとして扱われる場合、なかなかその監督がカメラまで全部回しきるってことっていうのはやっぱなかなかないことですし、でそのまあ今その最初の作品についてのことだったんですけど、やっぱり昨日ゆきゆきて新聞見てても、その監督がカメラを回してるからこそのそのここのカットに今持っていけるみたいな、あの臨場感っていうか、なんて言ったらいいんですかね、なんかその機動性というか、そういうのすごく感じて、でまたそれが効果的というか、ドキュメンタリーとして説得力があるっていうのはすごく昨日感じてましたね。この、まあ、特に雪雪て新聞に関しては、その原監督がその置かれてる立ち位置っていうのが、まあ、そのさよなら CP では、はい、自分はまあカメラマン、一カメラマン、傍観者としての立場を貫いていたんですけど、まあ、雪雪て新聞もそうなんですけど、まあ、この映画っていうのは言っちゃえば奥崎健三自身のことを撮ってる、奥崎健三とはいかなる人間なのかという、どういうことをやってる人間なのかっていうようなことを、はい、まあ、一緒に、まあ、共犯関係でやってるんですけど、この映画では奥崎、もうこれ僕知らなかったんですけど、この映画の演出っていうのは、まあ、ドキュメンタリーもあるんですよね、やっぱ演出っていうのがあるんですけど、演出監督は奥崎健三自身なんですよ。あ、そうだったんですね。撮られてる側なんですよ、奥崎健三は。はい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 。なんですけど、彼が演出をして、その毎回こうシーンとか、まあドキュメンタリーなんですけどね、シーンが終わった後、はいはいはい、先生今の演技どうでしたって原監督に聞いてたらしいんですよ。だから奥崎健三はあれは演技としてやっているっていう自覚があった、自覚があったのか、もしくはそこでやっぱりその監督に一応尋ねるってことで、自分の中になんかその演技をしてたんだっていうことは自己的に納得させてた可能性も、でもこのあるんじゃないかな。どうなんですかね、この最後の、まあ、原監督が書いた後の奥崎健三のコメントも載ってるんですけど、はいはいはい、そこを見ると、そのもう常にこう原監督に対して、バカ野郎とか、はいはい、バカ野郎とか言って罵声を浴びてながら撮ってたらしいんですよ。はあ、でそれで、まあ、これもまた笑い話なんですけど、はいはい、この奥崎健三がこの映画を、初めて見たのは、はい、その裁判の、その、まあ、はいはいはい、射殺しかけたっていうので捕まって、はい、広島の裁判所で、はいはい、まあ、証言資料、証拠資料として提出、はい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 、されて、これもすごい異例な話なんですけど、はいはいはい、で裁判所でこの映画を1本みんなで見たらしいんですよ。はでその時に初めて奥崎健三はこの映画を、まあ、もう公開されてから、もう半年ぐらい経ってからなんですけど、はいはいはい、見て、あ、じゃあ本人としてはそこでやっと、まあ、自分のあれを見れたんですけど、それを見てその後原監督に手紙を出してるんですよ。でその手紙の内容が、原監督、この映画は全く面白くありませんでしたって言うっていう、まあ、有名な逸話があるんですけど、なんで、まあ、そのおそらく奥崎健三がその演技
をしていたか否かに関しては、多分本人はもう最初から自覚的に演技というか多分パフォーマンス、うんうん、より誇張したパフォーマンスをするということを彼は自負しながら、それをすることによってより真実に近づくっていう、それがの手段が、まあ、イコール暴力なんですけど、はいはいはい、相手をこの時に殴ってこう馬乗りになってイエーって言って言わせる、その状況だったり雰囲気だったりを作るっていうのをこの映画でやろうとしてるんだと。あ、普段から多分こういうことをやってる人間じゃないですよ。カメラが向けられてて、で自分がそれを問い詰めに行く役回りをしてて、で自分も当事者 でその昔の上官のもとに行ってぶん殴りながら、もう平和な世の中、はい、80年代の平和な世の中でぶん殴りながら、なるほど言えって言いながらそれを言わせるっていう、うん、まあ、ここがこの映画のドキュメンタリーとして最もやばいところなんですね。そうですね。そう、まあ、その演出もそうなんですけど、やっぱりそのまず暴力という手段を使って真実を解き明かす、はいはい、まあ、あの今これをやっちゃ絶対ダメなんですよ ね、 そうですね。やっぱこうなんとかお互いの権利を守りながら、こう許可を取りながら映像を撮って証言を撮っていくと。そうですね。でそこの中に、まあ、真実じゃないことも言い訳とか、はいはい、こう何かを隠してるってことがあるのではないかっていうのをなんとなくニュアンスで作り上げていくっていうのが、まあ普通のドキュメンタリー映画の作り方なんですけど、はいはいはい、もうこの場合はもうその場で本当のことを言わせるっていう、もう真実しか出てこないみたいな、うん、まあそれも本当かどうか分かんないんですけどね。そう、うん、まあそのやっぱ映像の中を見てると、やっぱその暴力に走る経過っていうところが、うん、まあ不自然さを抱いてしまうようなところとかあったんですけど、うん、うん、そうですね、今の話聞いて思ったんですけど、はい、その演出的な、事実の暴き出しみたいなところっていうのを実は映画の中でもやってるんですよね。その、まあ、前半の方を一人でいろんな人訪ねていって、うん、いろいろ喧嘩してなんか本当のこと言わせてみたいなのやってたんですけど、途中から遺族が参加し始めて、うん、その遺族が同行しなくなると、うん、今度は遺族の代わりの役の人をこう頼んで回っていくじゃないですか、うん、まあ、奥さんしかり、はい、別のアナーキストしかり、はい、でそういうところでやっぱ遺族が来てるんだからとか、うん、そういうなんか強制的にそのそいつの感情、相手の感情をに働きかけるこう要素を用意して、どんどんこう真実を言わせようとしていくっていう。でもしその本人の暴力なども含めたああいったものが全部演技であって、でそれによって真実を暴こうとしてたのであれば、映画として2段階でそのことをやってたっていうのはなんかすごい僕の中で今興味深いことだなっていうのはちょっと感じまして、なんかそのやっぱプロセスっていうのがちょっとこの映画は違うんですよね。その何にしてもその ドキュメンタリーの文法っていうのをまあひどく逸脱して、でも逆にこれはすごく王道なドキュメンタリーの撮り方とも言えるんですよね、うん、まあ、ドキュメンタリーってつまり何が求められているかって言ったら、そのさっき田坂君がドキュメンタリーで重要なことでそのリアリティって言ってたんですけど、つまり真実がそこに映ってるっていうことが前提でドキュメンタリー映画っていうものっていうのは作られるし消費されると思うんですけど、でそのなんて言うんですかね、普通の一般的なドキュメンタリーのやり方は故にカメラがただ追走するだけのストーリー、まあそこにその演出、それは多分人の登場の順番とかカット割りとかそういうところだと思うんですけど、演出があったとしても基本は
あの見たことをねじ曲げませんよとか、それを何かするプロセスをねじ曲げませんよっていうところが、真実の発言の前提であるっていうところがすごい強いと思うんですけど、これは全く逆で、なんかその過程なんかどうでもよくて、結果的に出るものが真実であればそれはドキュメンタリーであるっていう。でこのなんかそのさっきも言ってた暴力だですけど、その暴力的な姿勢であるがゆえに出てくるその真実性みたいなものっていうのは、このドキュメンタリーのすごいこう強いところというか、であり、なんか他のドキュメンタリーとは一線を画すというか、それこそ2時間の映画だったんですけど、編集っていう編集は本当に場面の切り替わり移動の途中ぐらいで、でそれ以外そのもうあとはその本人の立ち振る舞いが演出だったのか否か置いといて、それ以外その映像としての演出ってなかなか感じられるものではなかったんですけど、言っちゃえばあれですよね、時系列とかもすごい分かりづらいですよね。そうですね、何の話だっけこれみたいな感じでどんどん次に行くっていうところあるんですけど、でもやっぱり2時間見ても苦痛じゃないのが不思議な、そうですね、すっごく衝撃的な、そう、何なんですかね、あの時代、それこそ80年代、もう戦後40年近く、はいはい、そうですね、もうバブルもそうです、来始めてる時ですね、の時代にもう戦争のことなんてみんな忘れてた世代がこの映画っていうのを見て、まあ言っちゃえば原監督だってそんなにそんなにとか戦争体験者ではない世代が、あの映画を見て、まあ、当時もすごく熱狂していたと。もうユーロスペースでしかやってなかったんですけど、もう毎回立ち見で、もちろん放送はできないけど、すごくもう若者たちがみんな見に来てたっていうこと自体がちょっと何なんだろうかっていう、まあ、僕らも今見てもすごく衝撃を受けるじゃないですか。すごい引力というかパワーがある映画ですからね、そうですね、まあ、やっぱそういうなんかこう演出なのかどうなのかとか、それでも出てくる真実はやっぱりそれとその真実であり、なんかドキュメンタリーとして成立するみたいなところ、あとはその戦争、今でこそこう平和ボケっていう言葉もあんまり聞かなくなってきましたけど、当時の方が多分平和ボケっていう言葉が当てはまる時代。あ、でも当時はその平和ボケって言葉よりか、まあ、ここにも載ってるんですけど、国民的健忘症にかかっていた時代っていう風な言われ方をしてるんです。それ要はまだあの時代っていうのは戦争体験者がうじゃうじゃいたわけで、その中でそのことをみんながすっかりなかったかのように忘れようと、まあ覚えてるんだけどもその話をしないっていう、暗黙の了解、暗黙みたいな、こう、まあ、日本的なこうものがあって、それが国民的健忘症を患っているっていうような言われ方をして、今はもう全く戦争体験者がいない、ほぼいない時代に入ってきてて、その中でまあ僕ら平和ボケなのかもしれないんですけど、そうなんですよね。だからその当時っていうことをこうもうちょっと掘り下げてみて、今の時代でこれをこう語る上ではやっぱりその当時の社会的な要素だったりとかどうだったのかっていうのがすごく重要になってくるのではないかというところで、まあちょっと一旦ここで休憩を挟んで一曲、さっき話題に出ましたブラックアイドピースの曲をもう一曲、はい、Where is the Love って曲ですね、はい、まあ、これはもうすごく平和な平和曲ですね、はい、Love and Peace、 Love and Peace、 じゃあお聴きいただきましょう。CIA, the Bloods and the Crips and the KKK. But if you only have
late, only generates hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Yeah, madness is what you demonstrate, and that's exactly how anger works and operates. Man, you gotta have love just to set it straight. Take control of your mind and meditate. Let your soul gravitate to the love, y'all, y'all. People killing, people dying, children hurting, you hear them crying. Can you practice what you preach, and would you turn the other cheek? Father, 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 help us, send some guidance from above. These people got me questioning, where is the love? Where is the love? Where is the love? Where is the love? The love? It just ain't the same, always in change. New days are strange, is the world insane? If love and peace is so strong, why are the pieces of love that don't belong? Nations dropping bombs, chemical gases filling lungs of little ones with ongoing suffering as the youth are young. So ask yourself, is the loving really gone? So I could ask myself, really what is going wrong in this world that we living in? People keep on giving in, making wrong decisions, only visions of them dividends. Not respecting each other, denying thy brother. A war's going on, but the reason's undercover. The truth is kept secret, it's swept under the rug. If you never know truth, then you never know love. What's the love, y'all? Come on. I don't know. Where's the truth, y'all? Come on. I don't know. Where's the love, y'all? People killing, people dying, children hurting, you hear them crying. Can you practice what you preach, and would you turn the other cheek? Father, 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 help us, send some guidance from above. These people got me questioning, where is the love? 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 The weight of the world on my shoulder. As I'm getting older, your people get colder. Most of us only care about money making. Selfishness got us following the wrong direction. Wrong information always shown by the media. Negative images is the main criteria. Infecting the young minds faster than bacteria. Kids wanna act like what they see in the cinema. Yeah. Whatever happened to the values of humanity? Whatever happened to the fairness and equality? Instead of spreading love, we're spreading animosity. Lack of understanding leading us away from unity. That's the reason why sometimes I'm feeling under. That's the reason why sometimes I'm feeling down. It's no wonder why sometimes I'm feeling under. Gotta keep my faith alive till love is found. Now ask yourself. Where is the love? Where is the love? Where is the love? One world, one world. We only got one world, one world. That's all we got. One world, one world. And something's wrong with it. Yeah. Something's wrong with it. Yeah. Something's wrong with the good world, world. Yeah. We only got one world, one world. That's all we got. One world. ということで、ブラックアイドピーズで「ウェイズラブ」をお聴きいただきました。はい、はい、では、引き続き先ほどの話を、そうですね、続けていきたいと思うんですけど、はい、まあ、ちょうど80年代日本が、はい、どんな感じだったかっていう、うん、まあ、人の心情のところですよね、そうですね、っていう話をしてたと思うんですけど、はい、まあ、仮に自分がもし例えば戦争に行ってたとか、そういう前提があったとして、やっぱそれから解き放たれた時、そこで例えば人を殺したこととか、なんかそれは命令で従わざるを得ないものだったとしても、そういったことがあった状況から解放された時っていうのは、やっぱりこうそこを封じておきたいっていう心理は働くもんですよね。うんうん、でやっぱりそれってその普通に兵隊から帰ってきたその、まあ、
実家で農業ついてますとかっていう人じゃなくても、やっぱり絵画やってた人はやっぱ従軍画家っていうものがいたりして、軍にあの従軍して、その様子をまあプロパガンダ的に日本が優勢なような絵を描いて、で国民に知らせるっていう記録的なこと、記録とも言えないですけど、まあ当時としては記録的なことをしてた人たちもやっぱり同じようなあの状況だったみたい で、その日本美術史を語っていくと、やっぱりその従軍画家っていうところが大きなポイントとして語られるっていうことは、多分去年一昨年特にあのその経路が強かったと思うんですよね。でその藤田の絵のなんか結構大幅なあの公開であったりとか、そういうところですごくこうそのそこに行ってた日本人とか、それに携わってた日本人っていうところのその心境の変化みたいなものをすごくこう取り上げられてたなっていうのはすごく感じるんですけど、そうですね、まあ、ここ最近その戦争画に関してはすごくあのそれこそ玉美のさわらぎの先生だったりとか、そうですね、さわらぎの先生特に熱く今語ってる日本近代、あ東京近代美術館ですね、美術館ですね、国立近代美術館とかで、はい、あの藤田の肖像作品をすごい一見公開するようなこととかがあったりして、で僕はあのちょうど沢良木先生のその戦争画をちょうど熱く語ってた時の講義に1年か2年の時に出たことがあって、やっぱりその戦争画を描いてた人たちが戦後どういうことを言ってたかとか、どういう態度を取り続けたかみたいな話もやっぱたくさん聞いたんですけれども、やっぱりそのやってきたことあの時やらせられてたことであり、でそれは今もうそういう状況じゃないから自分は沈黙するっていうようなあのことをしてた人がやっぱほとんどだったみたいで、それ藤田が例外だったっていうところで藤田がすごくあの今取り上げられてるっていうようなあの構図だと思うんですけど、でやっぱ雪雪と進軍見てても当時のことっていうのはもう、はい、あのむしろ語らない方が幸せ、それはもう聞く側も話す側も、ましてその人たちの言い分では死んだ人たちも、それは語らない方が報われるっていうような、まあ、供養になるっていう言い方をしましたね。そうですね、はい、っていうのが一人じゃなかったですからね、この話はもう聞かない方がいいんだと、っていう、まあ、特にでもあの生き生きて進軍で扱われてる内容、まあ、その真実という部分は、はいはいはい、まあ、とてつもなくシビアな、そうですね、こうセンシティブな話で、まあそうですね、あの話というのは、まあ、2つ事件があったと思うんですけど、1つは、はい、その36連隊での、はい、部下、殺害事件っていうのと、あとくじ引き謀殺事件という、そうですね、2つの事件があったんです、まあ、どちらにも共通して、そのなぜその戦時中もしくは戦争が終わった後、帰還する前にあの部下だったり日本兵が戦死をしていたかというところを問い詰めていくと、まあ当時はそのもう周りを包囲されていて、それで終戦も知ったのも5日後 でその中食料もなくてという中で、まあこれはすごくシビアな話なんですけど、日本兵を、上官が階級の低い側から殺していって食べていたっていう、まあ、カニバリズムの話なんですけど、それはまあその前段階としてそのオーストラリア兵だったりとか、まあ、原住民だったりとかを、ね、あの食べながら食いつないでいたと、はい、でここにも記録があるんですけど、まあ、当時100、86連隊は総勢、まあ、400、500人の大きなこう連隊だったんですけど、はい、そのうち帰還した人っていうのが10人いなかったんですね。そうですね、8人、まあ、その中に奥崎健三がはい、入っていたんですけど、まあ、そんな悲惨な中でその生き残った人っていうのは、まあ、それだけこう同僚を殺して食べていたっていう、
のを、まあ、言えないですよ、それはもちろん。それは言えないですよ。当時そういうことがあって戦時中だったから仕方なかったにせよ、まあ、遺族にはもう言えないですよね。その戦死したって伝えてる遺族に、ね、いや実はあれは戦死じゃなくて食料なんで、もう僕らが食べましたなんてことは、まあ食べた側からしたら言えない。もちろん言えないと思いますね。それはもう人道徳的な意味でもそんなことはこう公表できるはずがないんですけど、はい、でもその中であの映画ではそれを奥崎健三がその事実を遺族の前で言わせる、遺族の前で、しかもそれは推理しておそらく食べたのではないかと、はい、ということであの言ってこう遺族の前で言えって言って言わなくて、最初はこうすごく紳士的に話していて、ね、前上官だった村本誠一だったりとか、瀬能さんでしたっけだったりとかっていうところに行って、まあ本当のこと言ってくださいと、そうですね、ここにあの遺族の方がいるんですと、だから言わないとあの供養にならないですよって言ったら、うん、いやこの話はもう本当に皆さんもあの幸せにならんから知らない方がいいですって言って、みんな逃げるんですよね、まあ、もちろんですけど、そうですね、でまあそういう事実はあったかないかで言ったらまああったけども、でも僕がしたかどうかは言えませんみたいなところで、こう銃殺するときにあなたはその狙って撃ったんですかって言ったら、いや僕は弾を外しましたよとか、弾がしけってましたよとか、まあとか、まあ、みんな言うんですよ、まあ、そんなはずはないであろうと、みんな弾がしけって、うん、みんな狙い外してたり死ぬはずがないですから、うんうん、っていうところで、まあ、それを言わせてしまう、もしくはそれを殴る蹴るのをなんとかした後に、う、ね、こうさらっと、はい、そうなんだよ実はねっていう話をしてしまう、そうです、それ自体もなかなかないことだと思うんですよ。もう墓場まで持って帰ると思うんですよ普通。そういうそりゃただやっぱ彼のその地道さっていうのが、うん、一度や二度の訪問じゃなくて、うんうん、でやっぱりその状況に関わった人間っていうのを徹底的に調べ上げて、うんうん、生きてる人間一人一人に全部聞いてって、うんうん、で裏が取れてる、うん、あの人がこう言ってたっていうことをちゃんと並べられるあの地道さがあってこその多分あの状況っていうのがあるので、やっぱそこはただただそのフィールドワークの、なんていうんですかね、粘り強さの賜物だなっていう、まあそれ以上にその状況を作り出すっていうことをやってのけたってことなんですよね。そうです、そのカメラが回ってる前でそんなの映画になるのも分かってて、そうですね、行ってしまうということで、その状況を作り出した奥崎健三と原和夫監督っていう存在っていうのが、はい、まあもう本当神業ですよね。神業無理だと思います。今のこう映画監督とかがそういうのやろうとしてもなかなかそんな話はできないと思うんですけど、でもまあその映画を80年代にこう放映するっていう、まあすごく時代錯誤、そうだったと思います。もう40年、今から40年前って僕ら生きてないですもん、例えばですけど、 ね、その話をその時にするっていう、まあ言っちゃえば今から40年前って言ったら、まあ80年代ですね、はい、まあ、僕らの知らない世代なんですけど、はい、その時にあったことっていうのを、まあそのパチンコを打つっていうのもそうかもしれないんですけど、まるで昨日戦地から帰ってきたかのような、あの人間がこう目をギラギラさせながら、はい、天皇広人にパチンコを打ったりとか、こういう問題を語らせたりとかっていうことをしてるっていうのがやっぱショッキングってだけでこう定まらないと思うんですけど、でもそれでも当時の若者っていうのはこれを見て影響されていて、ね、まあ、それこそもう学生運動も終わってるわけじゃないですか80年代で、そうですね、だったらその世代が熱狂していたっていう、うん、何なのかっていうところで、まあこれはまあ持論なんですけど、まあこの映画に関してはおそらく大半の人がスペクタクルのようなのような、こう奥崎健三というこう稀有な人間がこうこれだけのことをやって真実を暴くっていう、まあミステリーのような形で捉えていたのではないかと、なるほどなるほど、思うんですけど、そう当時の僕らの世代みたいなことですね。なんだろう、僕は、まあ、確かにそれもあったのかもしれないですけど、
むしろそのなんかまあその当時の人たちのその盲目的な感じとか、どんどんもう次のこと過去のことは目をつぶりましょうみたいな状況っていうものの中で生まれた人たちっていうのはやっぱり何かしらなんかこう抱くものがあったんじゃないかなと思うんですよね、うん、それがまあやっぱスペクタクルみたいなところにつながるのかもわかんないですけど、例えばこう僕らが今そうですね、なんかなんとなくその表面的なことは知ってるけど真相が全然見えない何かっていうものがあった時、うん、世間がそれを隠そうとしてたらなおさら気になっちゃう、うん、スカートの中が気になるように、うん、こうなんかそういう心理みたいなものをましてあれだけこうなんかなんていうんですかね、その事細かにで、しかもあの当時としては多分人肉を食べてたかうんぬんっていうのもやっぱり真実、うん、より真実らしく、うん、なんか見えたんでしょうね、うん、そういうところがなおさらそういうなんかその興味をさらにかきたてるような起爆剤として機能してたがゆえにやっぱあの年代の若い世代に響いたんじゃないですかねっていうのは僕が思ったところですね。まあでもこの映画の、まあちょっとここから奥崎健三の話にこうなってくるんですけど、あの映画が伝えたかったことっていうのは何なのだろうかとっていうのをこう考えていくと、まあいろんまあ奥崎健三自身も言ってるんですけど、いろんな評論家だったり評価映画批評家だったりとかが映画見た後にまあその天皇の戦争責任結果的にはの話をしてるのではないかと奥崎健三は。でその結果的にあの戦争っていうのはまあ天皇裕仁がその 最高元首であって、でそれでその戦争をして、それで結果お咎めなしで、まあそのまま昭和天皇としてまあ余生を全うしたわけじゃないですかっていうのに対して、いやお前が言ったから俺は戦地に行ってこんな思いをしなきゃいけなかったんだっていうところを奥崎健三は結果的に追い詰めてるんじゃないかと、この話によってっていうのを映画評価は言ってるんですけど、でも奥崎健三自身はそうじゃないと断言してるんですよ。俺はそんなことのためにやってるんじゃないと、うん、これは俺の生き様なんだというような言い方をしてるんですよ。たびたびその神の法律、うんね、神の法律だって何ですかっていう言葉とか、はい、まあ天罰っていうこととか、うん、かなりその起きることに対する超自然的なものの力っていうことへの言及がすごくなされてる映画だなっていうのは、うんうん、当然天皇批判が入ってるんですけれども、うんね、やっぱそこはそこまで重要なこととして扱われてるものではないなっていうのは、うん、まあ、おそらくなんですけど、ね、原監督がはもしかしたらそういう意識だったのかもしれないですね。あ、なるほどなるほど。原監督はその、まあ、この映画というのは、はいはい、まあ、その戦争責任、それぞれの戦争責任の証言を取り、結果的にはその天皇の戦争責任に結びつけるっていうような形にしようと、まあ当初は計画を練っていたのかもしれないんですけど、はいはいはい、結果的にその奥崎健三のまあいわゆる演出っていうものが、はい、まあとても強くて、はい、その形にはならず、結果的に奥崎健三の善悪だったりとか、はい、まあその巨悪に対する対抗だったりとか、はい、自分の生き様っていうものをこう、うん、伝えるもの、奥崎健三とはこういう人間だっていうことを伝えるものとして機能したのではないかとこう思うんですよ。その真実、そうですね、そこはもう同感ですね。なんかその真実を確かに追い求めているんですよ、はいはいはい、ただその奥崎健三自身はその真実に実はそこまで興味がない、興味がないって言ってるかもしれない。真実の話自体に奥崎健三の興味が向いてて、あの映画ができたわけではなくて、彼なりの償いであり、うん、
あの彼なりの何かに対する責任の取り方としての、うん、まあ、それが自分の正義であったとしてもそうだと思うんですけど、うん、なんかそれをとにかく全うするための映画だった、うん、そういう感じですよね、うん、なんかそのあれですよね、そのまあ例えば奥崎健三がこの許せなかったのは、まあ、あれだけのことがあって、で自分がまあ部下を食べたとか、はい、いろいろっていうのを持ちつつ、で結果あのそういうことがあった事実を知りつつも日本になんとか生き延びて帰ってきて、で普通に生活をしてると、家族を養って、はい、子供を学校に行かせて、で、まあ、割と出てくる家、まあ、ほとんどいい家ですよね、でしたね、あのみんな結構裕福な暮らしを していると。そのことに対して奥崎健三はなんでお前らはこんな澄ました顔で生きてられるんだっていう、 そうですね、そこのこう悪意であったりとか、無責任さに対してのこう怒りのこう発露の結果として、はい、と真実を語らせる、それで償わせるっていうことをやろうとしたのではないかなと、うん、まさにその通りだと思いますね、はい、やっぱたびたびその本人、さっきも言ったんですけど、はい、やっぱ本人の発言の中にある天罰、うんうん、あとなんかすごいあの印象に残ってることとしては、やっぱりそのあれだけのことがあって、でああいう場を経験してきた自分たちが普通にお天道様の人で暮らせるわけがないんだっていうようなこと、うん、まああの言葉はちょっとたがってるかもしれないんですけど、はい、そういうような趣旨のことを、うん、あのたびたび、うん、でそれをやっぱその当時のことを話そうとしない人間にこそ、うん、積極的に言うんですよね、うん、で自分が天皇にパチンコ玉打って、でそれで捕まったこともそれは自分に対する天罰である、でその自分が人を殺したこと、まあ、人を殺したっていうことそのものから来る罪悪感とか、うん、そういうものも全て、自分への天罰であり、うん、でそれゆえの服役っていうのもやっぱり天罰でありっていう、うん、のすごくこう本人が、うん、言ってたのでね、うん、でも実際、まあ、僕はちょっとここに関して奥崎健三自身はその自分はその天罰を受ける側と思っていたかどうかっていうのも、まあ、ちょっとわからない部分ではあると思うんですよ。というのはその、まあ、奥崎健三自身は、はい、まあ、あの同僚の肉を食わず、でかつあの、まあ、いろいろ逸話があるんですけど、まあ、それで上官にこう最初から反抗していて、こうあの上官をぶん殴って、戦時中ですよ、その現地のニューギニアで上官をぶん殴って食料を奪ってでそれをみんなに配って食って食いつないで、でそれ最後はあの、まあ、敵 あの米軍の基地の中に潜り込んで食料庫でこうそれを奪って食ってる時に見つかって、で、ね、それ手を挙げながら、あの俺を撃てって、まあ、あのカムガンって叫びながら投降して、でそれで生きて帰ってきたんですよ。で、まあ、そこからもまたあるんですけど、その帰る船の中で、はいはい、あのまあ、その船員たちが、はいはいはい、あの食料を横領していたっていう事件があったらしいんですよ。ほうほうほう。でそのまあその給食がすごく悪くて、はいはいはい、で全然もう量もなくて、でそしたら船員たちがすごく豪華な食事を食べているってことに気がついて、はは、で奥崎健三があの船長室に乗り込ん でそこでなんかあの竹串かなんかわかんないですけど、こうアイスピックみたいなので、はいはい、あのその船長の腹を刺したらしいんですよ、はい、でもそれそったらもう帰ったらそんなの傷害事件じゃないですか、はいはいはい、でもそれはあの隠したらしいんですよ、その船員たちが、はあ、そのもうそれを横領してたのがバレるともっとやばいから、その事実を隠して、やっぱ本当に横領だった、横領してたんですよ。でそれその次の日からもう有り余るぐらいの食事が出てきたっていうので、その船の中で奥崎健三すごい英雄になったんですよ、はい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 、なんでまあ多分彼は戦争に行ってからも帰ってきてからもおそらく自分の信念にこう揺るぎはないと思ってる、はいはい、ある意味自分はそのまあ彼の言うその神の法律に従って、それで天罰を下す側
あーなるほど、として自分を考えていたのではないかと。で最終的に彼はもう宗教を開くって言ってるんですよ。奥崎教を開くなんてことをこの映画やって、でその後出て刑務所から12年経って出てきた後、俺は宗教を開くって言ってるぐらいの人間だったんで、まあ、多分そういう意味ではその一般のその、まあ、自分に対してこう何かこう自責の念のあるようなその戦争機関車とはまた別の意識でいたのではない。だからこそあれだけのこう言っちゃえばまあ自分自身も引き裂かれるわけじゃないですか、そういう現場に居合わせた人間がその上官だったり一緒にいたやつに対してこうもう首にナイフを突きつけるようなことをしてるわけじゃないですか。でもそれができてしまうってことは多分彼自身はそれなりのこう自分なりの美学を常に全うしていたからこそ成し得たのではないのかなと。そう、多分まさにそこだと思ってて、だから故に彼が何もこうなんだろう罪を背負わずに、はい、他人を裁こうとしてたわけではない、うん、ところが、うん、多分ミソで、うん、で故にだから彼が別に自分が裁かれてないような意識があったわけではなく、うん、やっぱ自分も罰を受けつつその中でそれをなんかこう意識すらしない人間が溢れてるからこそそのお前らもだっていうところでなんかこう罰を他人に与えてた、うん、なんか なんていうんですかね、セペトロじゃないですけどそういうようななんかところの位置づけで自分を見てたんじゃないかなっていうのを僕は感じましたね。なんかそうですね、その いわゆる自分なりのヒロイズムみたいなものがすごく強かったんだと思うんですよね。そうですね、まあ、っていう意味でまあこの人はすごくまあ異常な人では、異常ですね、ある意味で一般的に言えば異常な人であったのかなというふうには思うんですけど、でもまあその彼の美学っていうのがまあ凄まじかったっていうのもあって、まあこれだけこの映画もあの称賛されてる、まあこの歴史に残るだけのものですね、そうなんですね、なり得たってわけですね。まあではじゃあちょっとこの辺で、ちょっと休憩を挟みたいと思います。今度は、そうですね、今度はだいぶヒップホップで続いてますけど、そう続いたんで、じゃあちょっとまあゆっくりめな曲？ゆっくりめな曲にしますか？にしますかね。あ、いや、ゆっくりめな曲はちょっとやめて、今日ガンガン行きましょう。今日ガンガン行きましょうか。僕がまたこれも好きな、はい、またちょっとヒップホップになっちゃうんですけど、ほう。デラソウル。デラソウル。あ、ちょっと待ってください。これニュースクールで、あのヒップホップがの、まあ、時代があったんですけど、そのいわゆるギャングスタラップっていう、はいはい、まあ、NWA とかこうなんかちょっとヤンキーみたいな、はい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 、ギャングみたいな感じの人たちがこう、まあ、ガツガツラップをやってこう金とドラッグと女と気がつかみたいなところから今度ニュースクールっていう人たちが出てきたんですよ、はい、それはもう家族でゴスペル歌うような感覚でヒップホップをやるっていうようなあの時代があって、デラソウルだったりとかトライブコールドクエストとか、はいはい、まあそういう、 こう人たちがいっぱいいた時代の、まあ、すごく有名なニュースクールの、バンドでデラソウルで、ペインという曲を聴いていきます。はい、
devil's up to no good, but we can heal it on a Sunday with a good book, but or if we kill it on a Monday for a good look, and make it part of the campaign to withstand pain. Me, myself, place it all on my shoulders and give it my all like heavy lifting. No gain without tears and sweat, to claim blue skies with white clouds steady drifting. When pain come to get you and hit you like flow, better times will pick you. Do what you gotta do to earn focus in the stormy weather. Come out the tunnel to the light, saying pain will make you better. Your music means everything. はい、ということで、テラソウルの、ペインペインですね、はい、これスヌープドッグフューチャリングの曲をお聴きいただきました。はい、ということで、まあ、先ほど奥崎健三のこう精神そうですね、に関してのこう、まあ、彼のヒロイズムの話をしていたと思うんですけど、まあ、あのちょっと今菅原君といろいろ話してて、奥崎健三がもし宗教を開いたら開いていたらいたら、まあ、本人開くつもりでいたみたいな、いやかもう開いてたみたいな、開いてた、本人的にはあ、もうかもう開いてたあらしいんですけど、ほうほうほう、でなんかすごいもうあのあるじゃないですか、奥崎健三のあの家のシャッターになんか書いてありますね、なんとかゴッドとか書いてあって、神をなんとかする神軍とか、まあ、あのセンスは俺ちょっとやばいと思うんですけどシャッターの裏側まで書いてあって、書いてあって、でも、まあ、あのじゃあ彼が宗教を開いていたら一体どういう宗教だったんだろうかと、でもどこまでがお咎めの範疇だったかが今のところ結局その戦争に関わった人間への罰であり、うんうん、罪でありっていうところだけが
なんかまあ僕は雪雪て新聞しか見てないっていうのもあるんですけど、まあそういうところの部分しか見えないので、これはもう本当に何でしょう、なんかもう食べ物を残しただけでそれは罪だみたいな、なんかこうお前はだから人並みの幸せな生活が送れるわけないだろうみたいなところに行ってたのかどうかみたいな、なんかその奥崎健三の精神に関してはちょっとまあ、この軍論の方に若干書いてあるんですけど、まあその最後の方に書いてある奥崎健三のまあこの映画に寄せてっていうの中に何回か同じフレーズが出てくるんですよ。ほう。で、まあちょっと今読むんですけど、神様と神様の法律に背く悪の、人の上と人と国家法律に私よりも多く従って生きた村本正夫と、部下の下士官 兵隊が人間の肉を食って生きることにより、銃殺事件について私の訪問を受けることになったのは神様と神様の法律と天罰と天章がある証拠です、はい、ですから私はことさらに神様と神様の法律に背く悪の人の上と人と国家法律に背く功を称えて功を立てて刑罰を受ける生き方をしてきたのであります。刑罰よりも天罰が恐ろしいからであります。となるほど、まあ、これはあれです、刑務所にその村本、はい、正夫の、長男を射殺しかけて、刑務所に入った、はいはい、こう時の、発言なんですけど、なるほど、ね、このよく出てくる国家なんですけど、うん、映画の中でこうなんていうんですかね、国境も憎い、うん、あの国家も憎いっていうのはそれは国境を生むからだみたいな、まあそれ出だしの部分だったと思うんですけれども、あ、その有名なシーンですね、はい、あの結婚式の結婚式の時にところで、あれは結婚式に演説をするんですよ、あの奥崎健三が、はい、今日は、類まれなる結婚式やりますみたいなあのね、私は、反政治活動をしたトガにより、前科者でありますと、最初は不動産業者を殺し、パチンコを天皇広人に打ちで天皇ポルノビラを撒いたことによって、前科3犯、懲役14年でありますで、ここに、あらせられます、新郎の方と私との関係は、彼も政治活動したトガにより、共に前科者であるということによって開かれた類まれなる結婚式でありますみたいな演説を、その演説の中でその、はい、まあ、あの国家批判と同時に、はい、まあ、もう家庭っていうものもそれが国家を作る一部であって、でそれは何を向かってるやっぱり国境であり、まあ、つまり多分一番憎いものっていうのはやっぱ戦争だと思ってて、それは国境があるがゆえに起こるものっていうところがある。その話の下り見てて、ちょっとあんまり大きい声で言えないのかもしれないですけど、ちょうど友達からこうなんか名前と思想がなんかやばいよねっていうことで、あの僕とまあその友達の方が先だったんですけど、マイブームになってた、はい、ブラックドラゴンソサエティなるものの、ブラックドラゴンソサエティ、まあ、あの黒竜会って日本語で言うらしいんですけど、はいはい、まあ、別にヤクザ団体とかでは ないのかよくも、うん、僕もよく分かんないというか、まあ、ただすごい右翼団体だったらしく、戦前からあって、で、それが明治ぐらいからあるのかな、でそのと世界大戦中アメリカから日本の右翼団体で一番恐れられて、すぐ終戦後すぐに潰されて、で割と最近また再建されたものらしくて、でその黒竜会っていう会の名称をアメリカ人、まあ、英語に変えた時にブラックドラゴンソサエティっていう、なんかめちゃくちゃかっこいいじゃんっていう組織になったんですけど、はい、なんて言いましたかね、大ユーラシア思想みたいなもので、それはもう国境云々とかではなく、もうユーラシアを全部ひっくるめて仲良くしましょうみたいな、まあ
結局日本のその戦争を引き起こしたきっかけも大東亜戦争って当時日本で言ってたぐらいで、うん、その大東亜を日本がまとめることで、うん、この辺の統一を図りでそれで平和を作りましょうみたいな話だったと思うんですけど、うん、でそういうその思想を引いたところがあって、で彼がまだ生きてたらやっぱその辺になんかこう関わっていってたのではないかなっていうのは、まあ、アナキスムの人たちっていうのは大体個人での活動っていうところがすごい強い理念の一つだと思うんですけど、でもやっぱりそういうところとつながり得たのではないかなっていうのを、そのやっぱ国境を憎むそのところの話の下りですごい思い出しましたね。結構ねそのブラックドラゴンソサエティってところが、うんうん、調べると面白くて、うんうん、結構ロシアとかにもなんかそのなんでしょうね友好的な姿勢築いてて、メンバーの構成員の中にロシア人中国人とか、うんうん、まあ大陸の全体を巻き込んだ感じの、うん、人たちがいるらしくて、うん、でまあなんかそのそこのロシア語教育がなかなか優れてるとか、うん、なんかもっとオカルトチックな話もいっぱい出てくるんですけどね、うん、なんか裏の天皇がどうのとか、ヤタガラスがとか、ね、黒龍会っていうその何龍会っていう色と龍の会っていうのでありますけど、それの色もなんか他にもなんか青龍会だの、こう緑龍会だの、黄龍会だのあるらしくて、それは思想的には一応右翼の団体になってるらしいんですけど、その日本国家かっていうよりかはもうもっと広くもうアジア全体、アジア全体というかもうユーラシア全体みたいなところ、でロシアとのその仲の良さっていうのも、ロシアはもうユーラシア大陸を横に横断してるんで、ではまあその辺のつながりなんでしょうねっていう感じなんですけど、黒龍会、黒龍会ね、なかなか、いやなんか思想的にはちょっと曖昧ですね、その曖昧というか特殊だと思うんですけど、はいはいはい、まあ、もうまさに特殊なんですよね。まあ若干アナキズム入ってるけども、まあナショナリズム、ナショナリズムなんですかね、もうなんか日本国に縛られてないんですよ、ね、コスモポリタニズム的なそんな感じですかね、感じなんですかね、はいはい、っていうと、まあその範囲がユーラシアぐらいだったと思うんですけ ど、うん、ちょっと調べて、はい、ちょっとじゃあ僕も調べてみます。なかなかね、はい、でもなんか有力な情報が、うん、失礼しました、はい、いやなんか一応ウィキペディアには載ってて、でその発足当時のこととか、うん、でそこからの流れと、一回その GHQ に取り潰されたところと、であとはまあなんか最近復活しましたよみたいなところで、誰かのブログがやけに詳しく書いてあるんですけど、どこ情報なんだっていうのがあるんですけど、ただなんかそういうのとなんかつながりそうな何かは感じましたね。でもその草木健三自身は多分まあ本当個人、まあ構成員はまあ妻沈み、そうですね、しかいないような、またなんかすっごい献身的な奥さんで、奥さんでなんかここにも書いてあるんですが、すごいあの奥さんが可愛いみたいなくだらないこと書いてる人もいたんですけど、そうですね、まあ、彼の思想的にはまあアナーキズムなのではあろうと思うんですけど、はいはいはい、まあ、そのアナーキズムっていうのも実は、まあ、ある種、まあ、奥崎健三が特殊な部分、アナーキズムって本来はその神だったりとかっていうのも否定するじゃないですか、はいはいはい、そうですよね、その、まあ、神の存在っていうのが一つ、まあ、国家だったりとか、まあ、法律だったりとか人間のこう道徳だったりっていうのを縛っているもの、はいはいはい、一つの規範であると、はい、っていうのでそれ自体も批判するっていうのが、まあ、割かし多い、まあ、あの一般的なと言っておかしいですけど、そうですね、まあそういった、はい、アナキズムのあり方ですよね、うんうん、ただその中で一つその神という存在、まあ、全知全能の、まあ、わかんないですけど奥崎健三、おそらくまあ日本的な意味での神なのか、もしくは唯一神なのか、まあ、ちょっとわからないんですけど、まあ、そのそうですね、ぼやっとした神という存在、まあ、そのなんていうんですかね、この全てのこう統括者というか、全世界を束ねている人間、
こう偉大な存在として神という存在を置いて、その神の法律に背く人間は、はいはい、悪であるとっていうこう信念のもと、善悪の判断をしていたのであろうとっていうところで、まあそのアナーキズムっていうのも、まあ、あの僕はクリスチャンでありつつ思想的には結構アナーキズム的なものが好きなんですけど、はいはいはい、やっぱそこら辺もちょっと僕は面白いなって思うんですよね、そのまあ一応軸としては神というものを置いていると、はい、その信念であったりとか、そうですね、その善悪の判断というのは全て神がすることであって、ただそのまあもちろん神の言葉を聞いたりとか神の声を聞くなんてことはないですから、その中でこう自分でどう考えてそれの判断をしていくか、そうですね、自分の信念をどう貫くのかっていうところなのではないかなと思うんですよね。まあ、当然宗教を開くならばそこにこう教典などがないと、あの誰もその神の法律が分かんないですから、彼は分かってたようですけども、まあまあやっぱり彼が開いた宗教がどういうふうにこう なり得たのかやっぱりこうちょっと気になっちゃうところでありますよね。まあ、ちょっとクリスチャニティに通じる部分もありますよね。あるんですけどね、やっぱその自分の罪をやっぱりその償うために発言するっていうところはやっぱりその戦争でやっぱ彼がその悪だと思ったものに対してそれを隠させないみたいなところで通じますし、やっぱそれでそのまあ彼の何でしょう、その信仰の中に許しはあったのかどうかっていうところで多分決定的にいろいろ変わってくると思うんですけど、まあそういうところはやっぱりそのキリスト教的な部分っていう風に共通するものはあったんじゃないかな。そうですね、まあ、彼自身の食材って意味でも多分そういうのはそうですね、まあ、彼の義務感っていうのはきっと食材そうですねですからね。うん、なるほど。じゃということで、まあ本当はまあこの後その、はい、じゃあでは今の世の中においての、その善悪であったりとか、そうですね、その時代におけるその今いろいろあるじゃないですか、それこそミートゥー運動だったりとか、昔で言ったら学生運動をやってた人たちの、やりたかったようなことであったりとかっていういろんな問題が今こう起こって、国境問題、移民問題であったりとか、ね、男女だったり、まあ、高齢者、若者の話だったりとか、で今の世の中いっぱい問題があるんですよ、はい、だけどこう一つの議論にまとまらないじゃないですか、そうですね、こう何かこれっていうものが、安保闘争だったら安保だったりベトナム戦争って大きなこう巨悪があったから、それに対してのこう反発っていうのがあったと思うんですけど、まあ、今の世の中なかなかその問題っていうのをこう発見しづらい、やっぱ大きな巨悪っていうものがなくなったんでしょうね、うん、そうなんですね、多分あのネットも結構関係してると思うんですよ、こういろんな情報が得られて、はいはい、それでそれぞれの立場に立って見れるわけじゃないですか、うん、そうですね、だから例えば、まあ、あの911を起こしたオサマ・ビンラディンは、まあ、テロリストですよ、はい、でまあ、そのためにあの湾岸戦争だったりとか、というのが起こったっていうのブッシュが出てってっていうのがテロとの戦いってやってるんですけど、はい、でも逆の立場からもし見てみたら、まああれはまあその中東っていうのはすごく貧しい国で、いろんな国のこう石油絡みの話でこう利権争いでもう焦土と化してるわけじゃないですか、もう今だってシリアなんて大変なことになってますよね、あれも結局ロシアとアメリカのまあ小競り合い代理戦争のような形でもう収拾がつかなくなっていてっていう中で、でもそのじゃあそのどっちの側に立ったら、逆にそのテロリストの側に立ってみたら、はい、おもふざけんなよっていう、その昔言った宗主国だったりとか、こう植民地問題であったりとかっていうところに反抗する手段としてああいうのを取ったっていう意味では、まあ、それも聖戦ジハードっていうのもあるかもしれないですけど、倫理的に僕らから見たらおかしかったとしても彼らから見たら正しいことだったり、はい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 、自分の信念に照らし合わせてっていうこともあると思うんです。僕らだって巨悪って思われてるはいはいはい、わけじゃないですか、そうですよね、っていうことからやっぱその問題っていうのがこうだんだん複雑に入り組んでいって、うん、その一個の問題だったりとかっていうのにこうフォーカスしづらい、でその中でじゃあ
じゃあ一体今の世の中で生きていく中で何を最も大切にして自分たちの価値判断基準とかを見つけていくべきなのか、もしくは今何かしら問題が起こっているけど気づいてない、こう闇雲になっているものが何かあるのではないかと、そこをどこをターゲット絞るのかっていうところにの話をちょっとしたかったんですけど、まあ、ちょっと今日はお時間がそろそろもう1時間40分ということで、まあ、また次回ちょっとそういうところの話その辺から引き継いで話をなんかできたらいいですね、はい、できればと思うので、はい、では、ということで、まあ、ラストに1曲、流して、お別れにしましょうにしたいと思います、はい、では、ラストの曲は最後はどうしますかね、締めですかね、締めですかね、じゃあ、まあ、今日はずっとあのブラックアイドピーズの曲を流していたということもありますので、はい、まあ、最後もブラックアイドピーズの曲で、締めたいと、はい、思います。今度の曲は そうですね、まあ、何個か候補があるんですけど、まあ、僕のそうです、ね、好きな曲結構、まあ、好きな曲いっぱいあるんですけど、その中で、The End っていうアルバム2009年のアルバムに入ってます、I Got Feeling、まあ、この曲ちょっともしかしたら菅君聞いたことあるかもしれないんですけど、はい、じゃあこの曲でお別れにしたいと思います。じゃあ、はい、じゃあ今回も、はい、菅川君ありがとうございました、はい、どうもありがとうございました。じゃあ、また次回よろしくお願いします、はい、それではチンチン、チンチン。Let's get on. Fill up my cup. Drink. Mazel tov.
do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it, let's live it up and do it, and do it, and do it.